どうも始まりましたテニスプレイヤーチャンネルよっ。脱サラ宗教テニスプレイヤーのマッシュです。キクシュンです。新宿テニスプレイヤーのマイです。テニスコーチの土井です。前回フォアについて土井コーチにかなり徹底的に教えていただいたので、今回はそのバック編となります。フォアを見てない方はまず概要欄からチェックしてみてくださいということで、早速バックハンドお願いします。はい、お願いします。お願いします。バックハンドのポイントを最初に何点か教えていただきたいんですけど、まあフォアとあんまり変わんないんですけど、まあユニットターン、最初のユニットターンを、はい、まあ、バックなりに気をつけることを解説していきたいと思います、はい、なるほど。まあ、その他にもいろいろとそのスピンがかかんないとか、ね、バックのストレートっていうのもまあ課題として多いかなと思うので、はい、まあ、その辺もやっぱり体を回しすぎないっていうところ、回しすぎないポイントになってくるかなと思います。じゃあ今日もお願いします。お願いします。お願いします。ということでバックについてなんですが、まずはまあユニットターンというところで、はい、バックのユニットターン、特に意識するポイントってどういうところにあるんですか。まあ多分利き手が右だと、はい、利き足が右っていう方が多いんですね、はい、だからフォアはユニットターンってパッとできたのが、はいはい、利き足じゃない方が多いので、はいはい、あれなんかフラフラする、だからできなかったんだ。そう、これあると思う。利き足じゃなかった。多分どっちか踏ん張りやすくて、はい、どっちか踏ん張りにくいはずなんですよね、はい、もう分かんないですよね。分かんないですよね、はい、右の時はここですよねって言ってたのに、分かんないですよ、はい、こっちも分かんない、はい、なので、まあ、正直そのトレーニングしてがっつりっていう部分になっちゃうので、はい、ただそれだと時間もいるし難しいので、はいはい、ただちょっとだけは使いたいなと思うので、はい、ユニットターンの時にやっぱちょっと左足は、はい、こうイメージとしては柔らかく置きたいです、はい、カチッと置くんじゃなくてスッと落ちるように、はい、そうそうそう、はい、もうこれで完成です。おお、これでもうターンできてて、あとはこれで動ければいいと思います、はい、ここからですね。ここからこう、はい、例えばこうやって動いたり、はい、はい、そうそうそう、はい、どうですか、ね、本当に分かんないですよ、フォームが。で、はい、そうですね、フォームっていうと多分距離の問題が一番大きいかなと思うので、はい、近すぎて、はい、こんなになってしまうことが多いのかなと。なるほど、よく見ますよね、近すぎて、はい、でその距離を覚える練習法をまずやっていきましょう。はい、お願いします、はい、最初に距離っていうと、はい、一番力が入る打点で、はい、止めてもらって、はい、あ、これね、もう私もいろんな人に教えてもらってるので答え分かっちゃうんですけど、ここです。えそうなんですか。じゃあ、交代で一人一人聞いていきます。難しいな。じゃあストレートに打つって丁寧、はい、すごい前の方が力が入るって、どのあたりか、そこ、はい、ここです。おお、力入りそうですね。入りそう、入りそうですね、はい。じゃあ、そこ、覚えておいてください、マッシュさん以外は。私も、そのこと言うと、ここら辺かなと思います。あ、はい、なんか足がよく分かってない、その時点で分かってない。これ逆にした方がいいと思います。右が下になってるんですけど、左をちょっと下にする、はい、大丈夫ですか。もうちょっとね、フロックに入ったら、はい、こうですか。こうだと思う。そうです。あ、体重移動と回転、はい、はい、ここでいいと思います。はい、じゃあここをまず打点として覚えておいてください。はい、で、ここの形も覚えておいてください。はい、あとここの形も、はい、はい、この形を崩さないで巻き戻してもらっていいですか。で、ここが準備の形になる。はい、覚えました。はい、ここからここまで、はい、何にもここ変えずに、はい、持ってきますよね。はい、持ってきます。ゴルフみたいに、はい、やっぱ止まってるボールに対して、はい、こう面が何形とか、そういう立ち方とか合わせて、はい、その合わせたものを崩さずに
にして持っていくっていうのが、はい、もうバックハンド、両手であれば、はい、そういう形で作っていくのが一番距離を覚えます、はい、で、まずここの距離、ボールと体がどのぐらい離れてるのかなって、1個は離れてます、離れてます、このぐらい離れてるのか、あと前加減も、はい、ここだと全然違う、そうですね、結構前、このぐらいかな、はい、踏み込んでる足よりちょこっと前ぐらいですね、はい、なのでこのぐらいで覚えておく、わかりました、あとはまあ人それぞれなんで、あのここはマッシーさんの場所、はい、わかりました、はい、はい、で、これを覚えたら、あとはさっきの繰り返しなんですけど、ユニットターンの時に、はい、ここを作っておく、あ、なるほど、はい、で、あとは踏むだけです、はい、で、最後振り抜きはここでいいです、はい、なんか私よくこの細かく振っちゃってるよって言われるんですよ、巻きつけちゃってるよって、ここの後、もうこっちに行ってから、あ、なるほど、そうです、前、要は飛ばしたい方に、はい、ちょっと押してから、はい、振り終わる、はい、っていうイメージで、はい、わかりました。なので、まあ、ポイントとしてはやっぱり打点の、この形をまずしっかり作って覚え込ませる、はい、でそのままユニットターンに移る、はい、構えててボールが来ましたってなった時に、はい、パッとこの形になれば、はい、その後は打点に刺した時に崩れてないですよね、はい、最初からこの形で切ればいいかなと思います、はい、わかりました、アウトしてもいいので、はい、形を崩さない、そう、そうそうそう、じゃあ交代します、はい、はい、おー、いい、まま三角形崩さない、あ、うまい、うまい、じゃあインパクト、はい、まあ、で、あとは、はい、ちょっと取ってみて、あ、はい、ほんのちょっとですけど、さっきここだったんですけど、はい、ちょっとここでいい、はい、ちょっと横に距離を取る意識でいけばいいかなと思うので、はい、で、あとはここの三角形を維持したまま、はい、ちょっと準備まで巻き戻して、そこから振ってみてください、そう、左をまず、はい、パッと、あ、横に向けて、これでいいです、あ、あとは、この時に引いてる、あ、そうそうそう、左足を横向けて、はい、柔らかくパッと置いたのと同時に上半身も一緒に作る、はい、こんな感じです、はい、これだと踏み込んだ方がいい、了解です、した方が、はい、振り向きが良くなる、はい、ありがとうございます、ということでここがユニットターンの大事なところ、で次に教えていただきたいのがスピンについてなんですけど、はい、と多分相談でスピンかかんないんだよねとかいろいろ受けると思うんですけど、はい、そういうのに対してはどう答えていますか、まあ、その人にとってのスピンがどんなものかをまず聞きます、はいはい、スピンってで例えばこのチョリっていうような感じで振ってる人だったら、はい、いやいやそんなにかかんないですよ、はい、まず言って、はいはい、で実際どのぐらいのスピン量が十分な量なのか、こういうのはいらないんですか、そうですね、ワイパー、ワイパーじゃなくて入るスピン量でいいということですか、そう、はい、あのスピンって結局回転の量だけじゃなくてちゃんと当てていく上でスピンをかけた方がちゃんと変化するんですよね、あの跳ねたり伸びたりもするんで、はい、あのチョリチョリっていうのはただの回ってるだけのボールなんです、知らなかった、確かにスピンだけど、はい、でまあ、さっきワイパーって話出ましたけど、はい、そういうチョリチョリの方ってワイパーがちっちゃいんです、はいはい、で厚くガツって当たっててちゃんと、はい、
スピンの量じゃなくてちゃんと変化してる人っていうのはワイパーが大きいんですよ、はい、っていう違いがあるかなと思います。はい、なので、まあ、バックでスピンをかけたいっていう方は、その思った以上にチョリチョリではないですけど、はい、なんかしっかり体を使って大きいワイパーをかくようなイメージでやっていけば、はい、割ともう十分なスピン量をカットできるんで、はい、わかりました。見本やった方がいいですか。お願いします。お願いします。やってみましょう。まずいい例を。あ、はい、はい、の打ちたいんだよな。悪い例いきます。悪い例をお願いします。悪い、はい、あーこれ目指してた昔。この音こカシュって音がしないと悪い球だと思ってた。なんかもうこれでもいいから入ればいいって思う時期ありますよ。いやー悪い例との区別すごくついたんですけど、悪いでもう土井コーチうまいっすね。悪いででもうまい。その悪い例が難しい、はい、悪い例の方が難しいですね、はい、確かになんかその悪い例なんだけどアングル狙うにはちょっと必要であれぐらいの認識でいいかなと思うので、はい、まあ、メインはやっぱりこうちょりちょりっていうことでスピンをかけるんじゃなくて、はい、まあ、大きく振って、はい、まあ、このちっちゃいワイパーじゃなくて大きめのワイパーがある、はい、あのワイパーというか大きめの窓をこう拭いていくような感じで、はい、大きく振ることで十分落ちますよっていうのを、まあ、はい、映像でチェックしてもらえればいいかなと。なるほど、はい、分かりました。まあ、やっぱり最初にこう三角形この、はい、この三角形を、はい、あまり崩さずに打ってもらいたいんですけど、崩さないでやるとこうまっすぐ振ってしまってスピンかかんないじゃんっていうのがあるんで、結局手首を使うっていうのが、まあ、良くない例としてあるんですけど、はい、基本的にはこの三角形を大きく使っていくことでスピンをかかるので、はい、下から上にこう振り上げていくっていうのと、あとは前に押していくっていうのを両立させていくのが必要なので、はい、じゃあ練習法をちょっと紹介したいなと思います。はい、お願いします。この辺りの障害物はいきます、はい、何でもいいです、はい、で準備、最初に準備を、はい、最初の準備、ユニットターンするときにこの障害物の上にラケットが来るようにそうで下からラケットが通るようにここでちょっと下ろしてからそれから打っていく。はい、なるほど。もう一回いきましょう、はい、上から通して下から振る。もう一回上から下、そう、そう、どうですか。あ、いいです。ありがとうございます。あとは、もう一つここは軽く丸を描くようにして準備をするとよりここの振り上げが安定してくるので、なんかない状態でも一応ちょっと丸を描いてそれから大きく振り上げていくっていうところを意識して、はいはい、まあ、振り上げるっていうよりは、まあ、前の意識も大事にしながら、はい、なるほど、この動きですね。そうですね、はい、うわこれは練習になる。友達にもやってもらったらいい。絶対壊さないでください。大切な大切なものなのでね。そうですけど、はい、もうこれ結構大切なもので緊張感もできますから。あ、確かに当たったら終わりやーっていう。それで三角形か五角形にならないようにしてくださいね。三角形、はい、三角形、そう、五角形はまずいんですね。五角形、そう、あんまり最初の安定させるっていう面でいくと、はいはい、あんまりいらないから、はい、これができる人が自分この方がなんかいいなって変えていくといいかなと思うので、はい、最初はちょっと強制的に三角形作って、はい、で体全体でこう
打っていくのを覚えていく方がいいかなと思います。はい、わかりました。はい、ありがとうございます。ここから大事なお知らせなんですけど、はい、土井コーチが運営されてるサークルがあるんですよね。はい、あります。なんていう名前でしょうか。サークル D っていう。サークル D、 土井さんの D。 そうです、やってます。なるほど。そしてその新規メンバーを募集してるということで、どこで募集してるんでしょうか。一応テニスウェアさん使わせていただいて、はい、ありがとうございます。お世話になってます。ありがとうございます。テニスウェアにはサークル機能があるので、サークルでメンバーを募集したいっていうそこのあなたも、ぜひぜひこの概要欄から見てやってみてください。で、土井さんが運営するサークルということで、土井さんがいるときとかは休憩時間にいろいろアドバイスしてもらうこともできる。質問をどんどんしてもらって、はい、あのそれについて喋るっていうような、はい、まあ、僕はそういう立ち位置が、はい、あの今必要だなと思ってるので、はい、まあ、スクールとかでなかなか質問できないことを、はい、まあ、僕でよければみたいな感じで、はい、どんどん喋っていきますのですごい、はい、そんなありがたいサークルがあるんですね。まあ、そうですね、レッスンって感じではなくて、はい、どちらかというとサークルの中に1人コーチがポンっていますよっていう、はい、そういうサークルなので。なるほど。そう、質問があれば気軽に、はい、あの話しながら解決すればいいかなと思います。わ、はい、かりました、はい、ということで、ぜひぜひ申し込み方法も含めて概要欄詳細チェックしてみてください。